年です。お様にお越しいただきまして、はい、今年の目玉はなんとやはり合格でございますかね。そうですね。はい、ゾーン2の合格デバイス発売させていただいたんですけど、今年はですね、かなりウェアを充実させていただきまして、去年の1シリーズと追加して6シリーズが、いろんなシーンにお使いいただけるウェアが発売してますので、ぜひよろしくお願いします。合格という風習といったらあれなんですけど、やはり待っていたという業界の方に出てまいりましたので、ぜひ今年はシーズンの初めから合格商品を、販売していきたいと思いますので、22年目のシーズンで、もう信頼性のある無料率が本当に一番低いですので、今年もご情報よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。